おい、暇だし肝試ししようず。それはこの VIP のスレの一つのような一言から始まりました。今から6、7年くらい前の自分たちは、週末にやることがなかったら肝試しに向かうような、暇人全開な生活を送っていました。その日も台風が迫っていたにもかかわらず、そんなものはお構いなしに現地へと向かいました。その日に向かったのは A 県の王という地区にある廃墟。まあ自分を含めた A 県のホラースポット好きの人間なら、間違いなく知ってるメジャーな場所です。車を1時間ほど走らせ現地に到着した自分、直也、カンタ、ユウト、タカフミの5人は早速中へと侵入しました。廃墟の中は重く暗く、夜なのと近くに街灯がないのとを差し引いてもお釣りが来るくらいの雰囲気です。ですがそんなことは意に介さず、自分たちは進んでいきました。ちなみに以前一度来た時は地下の方だけを見て回ったので、この時は屋上を目指すことになりました。1階、2階、と、歩を進めるとようやく目的の場所らしきところに到着しました。懐中電灯で照らすと、そこは一面の黒、黒、黒。ああ、ここだな。わざわざ口に出さなくてもその場にいた誰もが理解していたのでしょうが、自分は思わず口走っていました。そこは2階と3階の間の踊り場で、絨毯は焼け焦げ天井や壁は透けていて、言うなればそれは焼死体の発見された現場の見本のような状態になっていました。自分たちがこの日この廃墟に向かった理由はこれでした。1ヶ月ほど前にここで焼身自殺をした奴がいる、という話を聞きつけたからです。ソースは直屋の会社の先輩がテレビだか新聞だかで見た、という微妙なものでしたが、実際目の前にその光景が広がっているのですから、まず間違いないはずです。しかしいざ実際に焼死体のあった場所を見てみると、さすがに不気味さというか物悲しさというか、様々な感情が生まれてきました。と同時に謎の悪感。なんか寒い。俺も思った。霊がいる場所って寒くなるっていうよな。不思議と5人のうち3人が同じ悪感を感じていました。いやいや。台風近づいてるせいで風めちゃくちゃ強いからだろ。だけどユウトの突っ込みで一気に現実に戻されました。考えてみやその廃墟は海沿いの高台にあり、潮風がもろに当たる場所。加えて部屋によっちゃ窓ガラスも割れてて風が通り抜け放題だし、そりゃ夏場でも寒いわけですよ。ユウトの一言で緊張が緩んだのか、その後は恐怖とは無縁な感じで建物の中を巡りました。3階は特に見るべき場所もないからスルーして屋上に向かうか、という話になりました。しかし廊下を歩いていると、全員の視線がある部屋の入り口に集中しました。矢印地獄。ドアの横の壁にこの部屋を指してこう書かれていたんです。まあぶっちゃけ廃墟特有のドキュンの落書きなわけですが、なぜか誰も一向にドアノブに手を伸ばしません。直屋に至ってはポタポタと汗を流して呼吸が荒くなる始末。言葉にして表すのならば、根源的恐怖。というのが自分が感じた感覚の中で一番近いものでした。とりあえず直屋が過呼吸になりそうだったので一時撤退。車の中で作戦会議兼反省会です。直屋、大丈夫か？おう、なんとか。なあ、もう帰んねえ？あの部屋気になんねえのか？でも直屋がその状態じゃ帰るしかねえだろ。なんというか。5人が5人同じ感覚を感じているのが不思議で仕方ありませんでした。しかも霊感なんて皆無な5人がです。結局ビビりな自分たちはとりあえずこの日は帰宅、次の日の昼にまた来る、という話になりました。昨日は悪いな、いろいろ迷惑かけちまってさ。気にすんなぁ。行くぞー。集合場所に最後に来た直屋を車に乗せ、再び廃墟へと向かいました。地元を出発して1時間。廃墟の近くまで来たところで、ん？と助手席に座るカンタが気の抜けた声を出しました。どうした？廃墟が、変だ。車を止め、みんな灰わろ状態で廃墟を見てみると。ああ、あれか。昨日の違和感の原因は、一目でわかりました。自分たちは高台にある廃墟を斜め下から見ていたのですが、ある一室にカーテンがしてあったのです。まあカーテンのしてある部屋ならいくつもあったのですが、他の部屋は白っぽいようなカーテンなのに対し、その部屋だけは黒いカーテンでした。
直感的に。というかそんな大層な感覚を持ち合わせていなくともあの部屋には何かある、と感じるのは当然の成り行きでした。廃墟につき、1階を上り、2階を抜け、3階の霊の部屋へとたどり着きました。しかしいざ部屋の前に立つと、いくら明るい昼間とはいえ昨日の感覚を思い出してしまい、手をノブに伸ばすことができません。どうする?てか開けるしかねえんだよな。なんかまた寒気がする。実は俺もなんだよな。だからそれは台風のせいだと。いいぜ、昨日は迷惑かけたしまず俺が先に入ってみる。少し待ってろ。直哉はそう言うと、何の前置きもなくいきなりドアノブをひねり中へと入りました。そして数秒後、うわぁ、という直哉の叫び声。それを聞いて自分たちも中へと入ると、お前ら、アホス。はい、騙されました。直哉曰く、いざ決死の覚悟で入ったもののびっくりするぐらい何もなかったので、逆に自分たちをビビらせようと思ったらしいのです。とりあえず自分たちは直哉に鉄拳制裁を食らわし、アホらしくなったので撤収するか、という話になりました。しかし直哉が一言。でもカーテンないんだよな、この地獄って書いてある部屋さ。暑さによる汗を出す感染が嫌な汗を出す感染に変わる瞬間を理解できたのはおそらく生まれて初めてでした。確かにこの部屋は窓が割れていてカーテンはすでにボロボロ。強風に煽られてバサバサと音を立てています。思えば自分たちはこの部屋ばかりに気を取られすぎていたんです。まだ奥に部屋が2つ残されていたのに、インパクトにつられてそこで3階の探索を止めていました。そして外から見た位置関係だと黒いカーテンの部屋はこの部屋でなければとなり、迷うことなくすぐに向かいました。セミ?部屋を開けた瞬間の感想がそれでした。外の強風の中泣いているアブラゼミがそう思わせたのか、ビーンビーンと羽音を鳴らす部屋中の虫がそう思わせたのか、それがまず頭に浮かびました。黒いカーテンはなくなり、外からの光が中で飛び交う何百という虫を不気味に照らし出しました。そして次は猛烈な吐き気。ひどい腐敗臭により高校内には酸っぱい液体が昇ってきました。直感や霊感、寒気やおかんなんてどうでもいい。とにかくこの場を離れたい。もうそれしか頭の中にありませんでした。自分たちはすぐにドアを閉め、廃墟から出ました。そして警察に連絡。当然いろいろ聞かれましたが、自分たちは発見者として調書を取らされたくらいで特にお咎めはありませんでした。自分たちはすぐにドアを閉めたので部屋のどこに腐乱死体があったのかはわかりませんが、見てしまったらトラウマになっていたと思います。そしてドアを開けるまで腐敗臭に気づかなかったのは、台風による強風が原因だったようです。黒いカーテンは、窓ガラスに群がっていた腐乱死体に湧いたウジが孵化したハエの大群でした。あれはもう二度と見たくありません。ほんとね、自分たちの霊感のなさを実感しましたよ。隣の部屋が修羅場になってるのに、たかが地獄って文字にいらない不安を煽られてその部屋に恐怖するなんてね。